はい、こんにちは。飯島明です。さあ、あなたも神様のエネルギーを浴びて幸せになりましょう。ということで、今回は平将門公の力であなたのその生きづらさ、原因ごと消し去ります。さて、おなじみ平将門公ですが、この方は坂東武士でして、坂東というのは今の関東地方を指す地域でして、茨城県坂東市にその名前を残していますね。また利根川のことを坂東太郎と言います。それで坂東市には国王神社や延命寺といった将門公ゆかりの史跡があります。ご利益は開運、厄除け、勝負運、守護、やる気アップ、生命力アップ、勇気、決断力、リーダーシップ、頭脳明晰、仕事運、学業成就、縁結び、恋愛成就、金運アップとなっていますね。さあ、それでは平将門公の力であなたのその生きづらさ、原因ごと消し去ります。
終わりました。さあもうこれで楽しく生きることができますね。それではまたあなたと会いましょう。